Bien vu, citoyen.起き上がれ。困るなんてもんじゃないだろうな。分かった分かった。誰もが下げて話する前は下がれ。本来と勉強したわけじゃない。一度だ。話したのは一度だけだ。実に興味深い。染み込むないめ。なんなんだ。手足が二三本ないやつらや。勝てないよ。見物を渡さなければ戦勝者になれない。おいおい、撃たれたいのか。これでいぶり出せるはずだ。おい、知れ。追い払え。裏切り者、恩恵が保守主義者め。あの連中使えそうだな。それをくれ。どこかのバカが掘りすぎて下水にぶつかったのは誰も通ることなどできない。でもさっさと消えろ犬め。
す。この森だ。そこら中で暴動を起こしてる。おい、一緒に来い。アサシンがその近くであなたを狙っていると。虫けらが生きがりやがって。裏切り者め。くそ、そう来ると予想はしていたが、あまりに早すぎる。まったく。
アサシンどもには隙がない。数ではこちらが優位だ。そうだろう。そのアサシンを捕まえる。首をはねて持ってこい。ですが、部下の半数は物乞いの暴動に対処中です。この見習いは素晴らしい贈り物だ。お前にも期待するとしよう。ねえ、くそ、見えてるぞ。自分の愚かさに気づいたらどうだ。ならそうだ。
化に至るところを監視させています。その情報を騎士団に提供します。貧民の王がどんな情報を提供できるか。ネズミの陰謀か。もう下がれ。ネズミの陰謀だと。愚かな奴め、いつか痛い目見るぞ。我が主が喜んで取り計らう。同胞。大丈夫ですか。シャンパンを飲みすぎだな。シベル、行くぞ。完了です。デラセールをやった。支部長、結構だ。近くにいるかも。
おや、我が統治の開始に間に合ったようだね。統治、うん、奇跡の庭がある限り物乞いの王が必要だ。空きができたので私がその座に着いたまで。手回しのいいことだ、死んだばかりの。確かに動き出すのは早かったかもな、君が奇跡の庭に来た時からだ。利用したのか。標的は死んだろ、お互い様さ。大した王国だな。ああ、すごいだろう。で、正義はなされたのか。復讐を果たし、魂は腐敗から解放された。腐敗とはいい表現だ。真実に近づくたびに芯まで腐り切っていることを知るからな。陰謀、策略、息を呑む展開、公職な司祭を登場させれば至極の小説となる。手がかりだけでいい。ウブでピュア、なんともそそるね。ま、幸運を祈る。もちろんこれは調べたろうね。どこでそれを。新たな忠実なる家来の一人が持ってきた、いわば敬意の証。実に興味深い。これを作れる銀細工師は一人だけだ。デラセール殺害の凶器に似ている。前から知っていたな。なぜ黙っていた。質問する必要がなくなったら人はどうなる。何もせず知りたいことが全て提示されたとしたら。考える力が衰えるのだ。あるいは無知から解放され多くを成し遂げるか。一理ある。職人の名はフランソワ・トマ・ジェルマン。レアール近くに店がある。感謝する。幸運を。何かお探しかしら。ここは何だ。聖域につながってるの。サントシャペルほど華やかじゃないけど私たちのものよ。前は情報網の一部だったけど、もうだいぶ落ちぶれているわね。どうすればいい。チャンスがないか聞き耳を立てておくわ。監督官に建物の改装について持ちかけてみてもいいかもね。そのためには金がいるな。カフェのすべての収益はあなたの好きなように使っていいわ。お金を書斎の金庫に入れておく。お店を改良すれば収益が増える。そう、事業を広げれば広げたその分だけ利益は増えることにつながるわよ。なるほど。試合かい、ムッシュ。なんだって。練習試合だ。アサシンは訓練が大事だろう。見つからず行動するはずでは。戦闘は目立つだろう。練習場ってやつだ。街で喧嘩なんかするよりここで練習した方が安全だ。だろう。そうだな。技術が向上しているようだな。素晴らしいだろう。あれは教団の宝。
トマド・カルネイオンの鎧だ。どこの誰なのかさっぱりだ。ジャック・ド・モレー捕獲を指揮し、ヨーロッパでのテンプル騎士団の拡大を防いだ。教団およびフランス国家に対する貢献への感謝の印としてこの鎧を与えられた。200年以上前に印象が失われて以来開けることができず。それでは鍵屋を呼ぶわけにもいかないか。詳しく教えてくれ。3つの輪からなり、それぞれが扉に対応する。だが印象は壊され、そのかけらはパリ中に散らばっている。所在の手がかりも曖昧なものばかりだ。もし誰かが全部見つけたら、教団とフランスにとって大きな貢献をしたことになるのか。そうなるだろうな。アサシンのクラブハウスへようこそ。ここは一般公開されていないのか。まさしく、我らが同胞のためのプライベートなクラブハウスだ。みんな仲良く秘密の任務に当たる時代なのか。任務には単独で引き受けるには手に余るものもある。そういう任務には常に馴染みのチームでありたいと考える者は多い。互いの長所と短所を知り尽くしているし、相手の考え方も手に取るようにわかるしな。クラブのおかげでそういった組織化が容易になるのだ。どこの馬の骨かわからんやつよりマシか。その通り。ひどい顔だ。何ヶ月も教団や国民議会、そして王と議論を重ねている。だが結局連中の政治的洞察力など馬鹿げた村の議会並みだ。それがひどい顔の原因だよ。侮辱したつもりは、ただ心配で。気にするな、アルノ。フランスのために泣け。政治は置いておこう。良い知らせはあるか。デラセール殺害の件は。物乞いの王は死んだ。これを持っていた。やはりな。持っていろ。使ってあげた方が喜ぶだろう。名誉の証だ。そうだな、ありがとう。任務は？物乞いの王とシベールは駒に過ぎなかった。デラセール殺害には黒幕がいる。テンプル騎士団は面倒な奴らだ。謎の人物の手がかりはあるか？唯一の手がかりはデラセール殺害の凶器だ。ジェルマンという銀細工師が作ったピンだが、その男にはまだ会っていない。では会いに行くのだ。その銀細工師を徹底的に探れ。